ぐらいですか。全然つかないんだね、最初ね。最後ですね。もう今日 LT 大会が終わりましたので、もう皆さん気楽に最後次回予告を聞いてください。これビールとか残っている方はちょっと乾杯しましょうか。これ普通ねセッションごとに乾杯とかすることなんですけどね、海が空だったりしますね。はい、乾杯。乾杯。まあ僕お酒飲めないからコーラなんですけど、これじゃあ、JJAC ナイトセミナー次回予告をします。日本 Java ユーザー会アクロプレステクノロジー株式会社の谷本です。最初にちょっと、あ、始めてよかったですね。 Java は2013の僕のスピーカーに選ばれました。ありがとうございます。もういつかはね、話したいと思ってたんですけど、ようやくサンフランシスコで話す機会が得られました。もう来月です。行ってきます。じゃあまあ、こんなちょっと話を置いておいて、さて、来週の JJAC ナイトセミナーは、こういう雰囲気です。今度のナイトセミナーは苛烈を極める三つどもえの戦いです。一つ目がヒープスタッツ、エンドスナイプ、それから J ロキットフライトレコーダー、まあ皆さんこれなかなか知らなかったりすると思うんですけど、 Java の解析ツールバトルを行います。じゃあまあエントリー予定の解析ツール簡単に紹介しておきましょう。まず一つ目、こういう手でいきます。Java システムを診断し、未発見の問題すら検出する Java 解析ツール界のブラックジャック、エンドスナイプです。これ僕作ってます。完全に手前味噌ですね。どんどんこういうテイストでいきます。二つ目。オーバーヘッドを抑える工夫はもはや職人技の芸術レベル。JVM アナライザーのスピードスター、ヒープスタッツ。そして三つ目。最後ですね。これ皆さんこうフライトレコーダー Do not open で書いてますね。すべての挙動が記録される、本家オラクルが送り出すすべてを知るもの、まさに Java 分野のブラックボックス。Java フライトレコーダー。それと、なるほどね。皆さんこれご存知ですね、この元ネタ。さっきね最初に滑ったんでかわいそうだなと思ってます。首を痛めるイケメン山本さむらゆうすけさんをレギュレーターに迎えて行います。 JJAC ナイトセミナー Java 解析ツールバトル、来月9月10日火曜日の19時から21時、場所はここで行います。ぜひご期待ください。やっぱね、申し込みはいつからできるんですかって皆さん気になると思います。いつやるか今でしょう。ありがとうございます。ありがとうございます。こういうね、こういうテストを用意してもらってね。なので、ちょっと、申し込みサイトを作りましょう。申し込み、作りましょう。新規イベント作成。3分間クッキング的にもう全部入力してあるんで、あと2分ありますよね。はい。これで作成するでセッションタイムアウトとかだったら本当に切れるんですよ。作成するの後に公開するっていうのがあってですね。別なんですね。別です。そういうの知らなかったんでね。はい。今の2分あってよかった。で、そこで一番上に公開するっていうのがあるので、そこを押していただければ。これ招待状を作成して。そこはチェックを外して、そういうのがいい。はい。すいません、素人で。失礼します。じゃあ、イベントを公開する。ダーン。多分できましたね。5。5463 jjagdoorkeeper.jp イベント5463、多分これつぶやいてくれる人がいます。拡大拡大、わかりませんね。拡大、あ、無理でした。ということで、はい、皆さんいつも押し込むか今でしょう。はい、ぜひ申し込んでください。なんで申し込みサイトは今オープンしましたので、ぜひお申し込みください。これで発表終わります。以上です。30分。
30秒あるんで質問とか受け付けましょうか。何の質問があるんだっちゃうんですけど。あ、登壇者ってしまってるんですか。エンドスナイプが私で、ヒープスタッツは作成開発者の末永さんで、Java フライトレコーダーは次オラクルの杉さんが発表してくださいます。そしてモデレーターが首痛めた人です。首痛めたってあまり知られてないから、まあ、よくない。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ということで本日の脆弱な1セミナーの方はこちらこれで終わりとなります。皆様本当にありがとうございました。で入るときに渡されたこちらのカード